お肉。おいでこま。おいで。お座りは？お座り。お肉初めてやな、この。鹿肉です。食べていい？食べてみようか、こま。おいでおいで、こっちおいで、おいで。ちょっと待って。おいしそう。よし。早っ。髪や。よし。おいしい。おいしい。よし。よし。あとドッグフードに入れてあげるわ。ご飯食べようか。よいしょ。座りして。そうやろ。まちゃんかけてあげるわ。おいしそうやんな。こっち食べたい。よし。ごま。おいしかった。ごま、お座りは？お座り。賢い。おいしかった。